から打ちっぱなしに行きます。今日持ってきたクラブはまずはこれです。ドライバーと言われる1番ウッドと7番のフェアウェイ、ただアイアンです。3本持ってきました。普段打ちっぱなしするの？普段練習でよく、まあ、ここじゃないけどよく来ます。で結構かっ飛ばすんだ。そんな普通ぐらいじゃないかな。まあだからハッサンのその本気をその見たいなと思って、で打ちっぱなしに来ました。行ってみましょう。ハッサンの本気、俺の本気。ここはあの大道、なんだ、違う、スゼンジ、スゼンジにある、うん、打ちっぱなしですね。そうね、レークゴルフ長沢っていう場所ですね。初めて来るわ、スゼンジって感じ。俺も初めて来る。パンパンが立ってるやん、あー、これが距離基準にある、50ヤード。なんかいっぱい立ってるね。50ヤード、100ヤード、150ヤード、200ヤードなるほど、うん、どこまで行ける？あの奥の200ヤード行ける、思うけど分からんね。200ヤード行ってもらいましょう。行ってもらいましょう。発散に、ストレス発散。じゃあ、だから500円する。ちょっと待ってね。これね、もう、お次が出ないと書いてあるんですよ。出すかない。出すかない。まさかの。そうや。さんがいます。まあハッサンはゴルフが趣味だからね。神手が違った方がよくない？お。いいね。どう、意気込みろ、意気込みは。200行ってよ。まあ、とりあえずちょっと次練習ね。どこへ押す？おー、あそこ行った。あー、結構飛んだんだ。こっちまで見た。結構飛んだわけね。これは大体100飛んで。これはでもあのグラブがさ、そういうゴルフクラブが。これはミスった。今のはミスった。おお。ボンボボンボタンや。カメリー全体が映らないし。だから、うん。そうそう、その上。どこに落ちたか意外とわからんね。我々もやるしかないか。あー、分かる分かる。どう思えた？あー、分かる分かる。今、あれだね、150がいたね。7番ウッド。これはどれぐらいまで飛ばせる？これがね、170、80ぐらい。170、80というと、うん、もうほぼ最後の、うん、奥にさ、鳥居とかあるじゃん。150と200の間ぐらいか。鳥居まで飛ぶ。よっしゃ。
しょ、ハンスさんの本気。どこ行った？150越したね。だいぶ右に曲がってる、うん、風がね。お、まっすぐ行った。どこ行った？50越した。あー、越した越した。それ考えたら200ってすごいね。200行ったらすごいね。170ぐらいね。ここが一番飛ぶん。お、一番飛ぶ。ハッサンの本気。ドライバーが一番飛ぶ。でけえ。これ200ぐらいいくんじゃない？多分調子が良かったらいく。だいぶでかいね、先っちょ。でかい。もうホームラン打つ感覚やね。お、乗せたよ。お、これ乗せて。すげえ、でかいもんね。ハンマーやね。大ハンマーみたいな。さあ。えよ。どういった？全然飛んでない。ああ、飛んでない。失敗でございます。ああ。飛んだね。ああ、200近くでもいいんじゃない？150か。ラスト1球。いや、これ決めるんだ。いや、分からん。どこ行った？また150ちょっと過ぎやから。感想はありますか？はい。まあ、いつも練習してるんですけど、まあ、たまには初めての人にして教えるの楽しかったです。ああ、確かに俺も楽しかった。ということで、帰りましょう。じゃあ、はい、ありがとうございました。楽しかったです。まあ、ここ安いんだね。そうなんですよ。あんま安い。あんま安い。うん。あれ、水、池にさ、チャポンってなるの。池るのが、うん、面白いね。池に打つ。